Thank you.
私が武田一族の愚主だ。やっと来てくれたな、火の勇者。待ちわびておったぞ。わしはこのジパンを愛しとる。だから大門教と戦っているのだが、少しばかり根性が足りるのじゃ。どうも塩が苦手で塩山に行けぬ。偽信玄の道満の隠れ家がその塩山だというのに。塩山の北の隅を崩しておいた。そこから中に入れるはずじゃ。頼む、道満を倒してくれ。私よ、ホテイマルよ。いろいろベリベリ忙しいね。大門教がかなり広まってるよ。私ここでも大門教をやっつける手伝いね、頑張ってるんだよ。富士国に抜ける穴掘ってます。富士国ジパングの大切ね。あんたグロ主さんに会う、よろしい。
クジ族は塩が苦手なの。ここで待ってるから、ジライヤ一人でナメクジ玉を取り返してきてね。あなたが噂の勇者ですね。ドーマンはこの奥にいます。私も戦いますよ、ジライヤさん。Thank you.
主がジライアか。近頃巷でチヤホヤされてつけ上がっとるうつけ者めが、火の勇者などこの十兵衛の必殺剣が打ち砕いてくれるわ。いざ勝負じゃ。ジライアよ、お主と戦って分かった。お主の剣には勇気と愛があふれておる。それが火の勇者の強さなのだな。わしが間違っていた。今まで愚弄した罪滅ぼしにわしの必殺剣十兵衛斬りを授けよう。十兵衛斬りは敵の攻撃をそっくりそのまま相手に跳ね返す技じゃ。大門教を倒せるのはお主しかおらん。迷わず自分の道を行くのじゃ、ジライアよ。
ジライア、あたしこの山、ここで待ってるから、ジライア。
来たな、ジライア。大門教十三人衆の六番手、このドーマンを怒らせたな。かかってこい、ジライア。そしてそこの男、正体はバレているぞ。オロチマル。そうだ、オロチマルだ。貴様ら大門教の汚いやり方は調べたぞ。私も火の勇者として貴様らと戦う。この白い炎山をお前たち勇者とかの血で真っ赤に染めてやるわ。この白い炎山をお前たち勇者とかの。者の力がこれほどとはな。
やったー、ジライア、さすが。ナメクジ玉があれば、あたしもっと強くなれるね。あれ、後ろの人は？あ、あんたキムチ丸ね。やったー、これで火の勇者が全部揃ったじゃん。もう怖いものなしよね。さあ、ジライア、キムチ丸、行こうよ。伝説の本当だった。やはり火の勇者だけのことがある。わしが作らせた抜け穴からジパングの秘密が隠された。富士国へ抜けられる。おてえ丸は先に行ったぞ。さあ行きなさい。火の勇者たちよ。